はい、おはようございます。今日はですね、ついにボディの塗装に入ります。よいしょ、ちょっと待ってくださいね。よいしょ。ですね、まあ、プラモデルで大事なことですね。今日はですね、まあ、前回、おとといの、サフ吹きのやつよりは明るく撮れそうなので、このまま室内で行きます。車に限ったことじゃないですけども、一番見えるところの、塗装に入ります。まず、ボディの塗装の注意点みたいな感じですけど、よく晴れた日、そして、まあ、できれば湿度の低い日。なぜかというと、簡単に言うと、まあ、湿度が高い日に塗装すると、塗装の色がしっかり出ないので、そのあたりを気をつけてください。スプレー単体でですね、ツヤを出す方法もありますけど、今回はツヤを出すためにですね、磨いてツヤを出すっていう方法をやろうと思います。これは何でかっていうのをまた後で説明していきたいと思います。基本的にはサフ吹きと同じ感覚にで塗装をしていくような感じです。で、まあ、さっきも言いましたけど、スプレーでツヤを出す方法は後日ということでやっていきたいと思います。まず、おととい、サフ吹きしました、ボディ。ほこりが入っていたところも、1500番のペーパー。今回1500番のペーパーを使いました。1500番のペーパーで、ほこりを落として、で、かつ全体的に、まあ、ペーパー、紙やすりですね。1500番の紙やすりを当てて、若干ツヤツヤというか、まあ、触ってみると、肌触りが違うような感じにしてあります。で、塗装前にですね、一番最初にこういうコンビニでもらえる、ナプキンですね。これを用意してくださいって話してましたけど、要は油分があると、このボディの塗装が弾いちゃうので、それを防ぐためにこうやって軽くさっさっさっと拭いていきます。で、本当はこの吹いた後にですね、例えばティッシュとか、あとは完全乾燥まで待つとなおいいです。まあ、今日ぐらいの天気だったらすぐ乾くと思いますけど。よいしょ。で、前回ですね、サフ吹きやった時と同じように、ペットボトルに、ガムテープで、くるくるっとこうして、まあ、これも、まあ、サフ吹きの時にお話ししたように、まあ、持ったまま塗装すると、それだけでここが塗れないとか、自分の手が汚れてしまったりしますので、そういう面もあってです。で、今回はですね、ハイメタルツートーン、AE86 のアペックスに、ありました、銀黒のツートーンでいきます。なんで銀色にするかというと、単純に、塗装がの乾燥が早いからです。色によっては、完全乾燥させるのに、あ、なんかすごい残像みたいに見える。完全乾燥させるのに、だいたい2、3日とか置いたりする必要があるんですけど、今回はあくまで講習というか、まあ、こうやってお話ししながらやっていくやつなので、1日1工程みたいな感じで考えてますので、今日はもう、早い、乾燥の早いやつでいきます。今回はタミヤカラーの、タミヤ缶スプレー、シルバーリーフという色を使います。TS30 シルバーリーフという色です。よいしょ。で、なんでツートーンにするかというと、ツートーンにした方が、お教えしたいというか、こう、伝えたいことが、より伝わりやすいので、ということです。で、まあ、サフ吹きの時にも話しましたけど、塗る面に対して、塗る面に対して、ここを一定の距離を保ちつつ、塗装という感じでやっていきます。で、位置を変えずに回転する。これを心がけてください。で、先に色が乗りにくいところからやっていきます。例えば、こういう下側のところ、とか、こういうフェンダーアーチのところとか、こういうところですね。あまり熱くならないように、熱く吹きすぎないように、さっさっさという感じで。
で、さっきこの間も言いましたように、塗り始めと塗り終わりは塗りたいところからこう離して、この辺から吹き出して、この辺から吹き出して、この辺で吹き終わる、そんな感じでやっていきます。で、1回目はもうもうムラがあってもいいよっていう感じで吹きます。1回目吹きました。サフ、グレーサフの上に吹いたので、ちょっと画像では判断しにくいかもしれないですけども、銀色になったの分かりますかね。このように今全体的に銀色吹きました。で、本来はもうこれ乾燥させるのに、まあそうですね、30分、まあその時の天気とか湿度にもよるんですけども、それに合わせてこう乾燥したかどうかを見極めながらやります。で、これ乾いたかなと思ってこうやって触ったりしないでくださいね。触ったりするとそこにもちろん指紋がつきますので、指紋つくとまた初めからこう先に紙やすりを当てて塗装表面を慣らして、サフェーサー吹いて、またボディの塗装をしてというふうになりますね。かなり手間がかかります。で、乾いたかどうかわかんないよっていう時はですね、こう、例えば見えづらいところ、見えづらいところを、わかりやすいのは、爪でこう、押し当ててみて、ちゃんと傷がつくようだったら完全乾燥はしてないです。まあ、今回はもう磨いて艶を出すという方式でやっていきますので、な感じで思っといてください。じゃあ2回目します。よく缶スプレーは振りながらやってくださいね。で、例えば今回シルバーなんであれなんですけど、メタリック、例えばブルーメタリック、あとマイカ、レッドマイカとかいろんなカラーがありますけど、その辺になってくると、この吹くスピードとか吹き方、吹きすぎたりすると、そこにメタリックとかマイカの粒子が溜まっちゃって、均一になりませんので、なるべく薄く、さっさっさっていう感じで、やってってください。どれぐらいが薄いかどうかってわからないときは、自分でこうやって吹いてみてください。で、これぐらいの距離でこれぐらいで吹いたらこれぐらいの色が乗るなってことを実際試しながらやってみるといいと思います。慣れないうちは5円玉を挟むといいなんて言いますね。ここ一回、ここ取れるのでスプレーは。で、5円玉を挟んで、ってやると、要は押しすぎないようにするストッパー代わりにするということです。なので、ある程度慣れてくると、例えば、っていう吹き方もできますけど、慣れないうちはこう、押しすぎちゃう可能性があるので、それを防ぐためにやるといいっていうふうに言いますね。で、艶を出すときの方法ですけど、よく垂れるか垂れないかギリギリのところでやるっていうふうにありますけど、慣れないうちっていうか、まあ、自分ももう最近そういうふうにしてるんですけど、こう磨いて艶を出す方法にしてます。で、ただ今回のこのシルバーリーフに関しては磨いてもツヤが出ないので、それはですね、また別の色でちょっと実際にやってみようかなと思います。で、磨くってどうやるの？車の塗装とかとやっている方ならお分かりだと思うんですけど、ツヤ出し用のコンパウンドっていうのを使ったりしますね。で、もちろん例えば戦車とか戦闘機、戦艦とかはそのツヤ出しっていう工程は必要ないんで問題ないんですけど、もしその車、バイクとか、要はツヤがあるものですね、そういうのをやるときは、その研ぎ出しっていう工程が必要になります。じゃあシルバーはどうやってツヤを出すのかっていうふうになりますけど、その時はこいつはですね、この上にクリアを吹いてから研ぎ出しをします。で、今回は先ほども言いましたようにハイメタルツートーンっていう黒銀ツートーンですね、銀黒ツートーンって言った方がいいかな、その色でやっていきますので、最初にこの状態で完全乾燥させてから黒を塗装をして、
黒塗装した後に、クリアを拭いて、で、クリアが完全乾燥したら研ぎ出しという工程をやっていきたいと思います。なので、この状態で、例えば、もう初めからツヤを出したい色、メーカーとかによってまたまちまちなんですけど、それによってですね、この乾燥させておいておく時間とかですね、その辺は変わってきますので、まあその辺は、ぼちぼちこう、順番に説明していきたいと思います。で、こうやって例えば、ちゃんと濡れたかなと思ってても、例えばこういう、下から見たところが濡れてなかったりとか、あとは、こういう隙間とかですね、そういうところが濡れてなかったりする可能性もありますんで、なるべく、いろいろな方向から、こっちからずーっとやるだけじゃなくて、こうやってちょっと斜めにしてみたり、こういう風に下から吹いてみたりってことをやってください。3回目吹きます。で、缶スプレーは、中のガスの圧力が弱くなってきたりすると、塗料の粒子が均一に飛びません。なので、よく振って、で、もし、こう、吹いてる途中にブチブチってなっちゃったら、もったいないかもしれないですけど、その缶スプレーは使わない方がいいです。その缶スプレーを使っちゃうと、もうそれだけで、もう例えば塗装が均一に乗らなくなってしまうので、そうすると、汚い仕上がりになってしまいます。そういう時はもう我慢して、もう捨てましょう。その缶スプレーは。大体、塗り方にもよりますけど、1本のスプレーで、大体2台ぐらいは塗装できるかなと思います。もう今吹きムラができるようになってきましたんで、これ、実はもう3台目吹いてるんですけど、もうこれは終わりかなって感じですね。この缶スプレーが終わりかなっていう感じです。こんな感じで塗装しました。ツヤを出すときはもっと近づけて、ちょっとゆっくりめになります。これよりもスピードはゆっくりめにやって吹いていくっていうふうになりますけど、シルバーはこれどんだけ頑張っても、ツヤは出せないことはないですけど、正直難しいかなと思うので、なるべく薄く回数を重ねるっていうふうにしてください。よいしょ。じゃあですね、今回のおさらいですね。ちょっと早いですけど、今回のおさらいをやっていきたいと思います。ですね、基本的には、サフェーサー拭きの時と一緒です。塗る面に対して平行にスプレーを動かす。でですね、対象の位置を変えずに、スプレーの位置と、対象、塗りたいものの位置は変えずに、こっちを回転させるという方向にやってってください。そうしていくと、塗りムラが少なくなって、綺麗に塗れるかなと思います。で、慣れないうちはさっきもやったみたいに、いらないものでですね、練習してみてください。段ボール、プラ板、プラ材、いろいろあると思いますので、あとはもう使わなくなった下敷きとか、そういうので練習して、どれぐらいのスプレーの吹き方でどれぐらいの色が乗るのか、どれぐらいやるのかということを確認してみてください。あとですね、薄く何度か塗り重ねるようにしましょう。厚く吹くと、まあ、サフ吹きの時もお話しましたけれども、モールドが埋まってしまったりとか、あとはいつまで経っても乾かないとかっていうことになりますので、多分この塗り方だったら、今の塗り方だったら多分2日ぐらいやれば完全乾燥するかなと思います。なので明日はですね、ちょっと小物の塗装をしたいと思います。小物って言っても、例えばこうパッと見ても、今この状態でミラーとか、これ、リップスポイラーとリアスポもつくんですけど、リアスポがこのボディにはついていません。なので、そのあたりをですね、塗装をしていきたいと思います。それもですね、まあ、筆塗りでもいいと思うんですけど、今回はもう缶スプレーで塗装するという方法でやっていきたいと思います。というわけでですね、そんな感じでやっていこうと思ってます。まあ、例えばこうやってパッと見濡れたかなと思ってても、暗いところだとわからなかったりとかしますんで、こう自分でこう光に当てて、こういろいろな角度からこうやって見て、あ、ここ色乗ってないなって時は、またそこでさっさっさっと薄くですね、何回か塗り重ねるようにしてやるといいと思います。厚ぼったくならないように、かつなるべく乾燥が早くなるようにという、そういうのを心がけてやってみてください。というわけでですね、今回はですね、ボディの塗装についてお話しさせていただきました。で、明日は先ほども言ったように、
まあ、要は外につくものですね、他のもの、ミラー、スポイラー、そのあたりをですね、塗装していきたいと思います。では、ご視聴いただきありがとうございました。